花は桜木、人は武士、男は上林。皆様お世話になっております。進々堂の上林でございます。よろしくお願いいたします。 YouTube 登録者数が6万人を突破いたしました。本当にたくさんの応援ありがとうございます。昨年はもともと YouTube が15万人登録ございましたので、今度はこの15万人をさらに上回る登録者数叩き出したいと思っております。どうか皆様のさらなる応援、そしてチャンネル登録をお待ちしておりますので、どうぞ皆様のお力添えのほどよろしくお願い申し上げます。気合い入れていきましょう。